はい、どうもねです。さあ、今日もポケモンカード開封やっていきましょうということで、本日こちらですね、スターバースでございます。なんとですね、今回も伊達直人さんから送っていただきてしまいましたスターバースでございます。まあね、勘のいいガキの皆様なら、もう分かっているかもしれないんですけれども、伊達直人さん、実は僕の、視聴者さんでございます。はい、ということでね、今回もスターバース、おでん確保できてないだろうということで、開けていいぞということで送っていただきましたので、まあね、ありがたく開けさせていただきたいと思います。今回ね、神引き目指して頑張っていきたい、当てたいカードたくさんありますのでやっていきたいと思います。それではやっていきましょう。はい、ということでね、開けていきたいと思います。前回ね、開封した時はなかなかね、当たりカード、シロナの覇気の HR が当たったんですけれども、やっぱりリザードンだったりアルセフだったりっていうね、ちょっとデッキを作るのに必要そうなカードっていうのはなかなか出なかったっていうのがありますんで、まあ、今回はね、そういったカードも狙っていければいいなというふうに思っております。まあね、結構ね、今回の、スターバースなんですけれども、やはり当たりというかね、デッキに入ってくるようなカードたくさんありますので、今回はね、そういったカード狙っていきたいと思いますけれども、ちょっと影ができるな。こっちからの方が影になりづらいですかね。行きましょう。ヘイガニ、パチリス、シンボラ。あ、いいですね。マナフィーですね。ちょっと、あれだな。こうやってめくっていこう。トルネロス、キノココ、ガバイト、チラミ、いいですね。ビータル、あ、ビータルもいいですね。おいしい水セット、たまたま、ギアル、ムクバード、ラプラス、エレキブルということで、はい、ここまでは特に、出ずというところなんですけれども、このね、ノーマルであったりレアだったりする、なんつかね、汎用性のあるカードというかね、使いどころの多いカードっていうのは、まあ非常にありがたいというところですね。ほんと今回はね、リザードン、 V スターあたりのね、カードも当てたいですし、それこそね、アルセウスも当てたいですしということで、欲しいカードがたくさんありますんでね、本当に気合入れていきたい。あ、マナフィーとチラーミー。もう一枚続けてですね。ありがたい。ほな、何枚あってもいいですからね。マニューラ、嘆き、エニューラ、ポッタイシ、ブーバーン、ハマナのバックアップ。お、ここまで6パック開けて、ダブレア以上はなしと。いいですね。いいですよ。このね、配信者的にはですね、後半の方に、当たりカードは持ってきてくれると、まあ、非常にありがたいと。まあ、なぜかと言いますと、動画を、最後の方まで見てくれるからですね。当たりが出たら、あ、そこまでっていう風にね、終わってしまう可能性ありますので。まあね、僕の動画を見てくださっている方々は、そんな方おらずですね、僕のどうでもいいですね、この暇人しか集まらない場所なので、どうでもいい動画をですね、長々とした動画を見てくれていることと思います。あ、いいですね。ドダイトスもいいですね。ドダイトスもヒエクのカードで、なんかデッキがどうたらって言ってましたね。これが、よいしょ。はい、ライチュー V ですね。いいですよ。ライチュー V。いいですね。ダブルターボエネルギーと。はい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 。ここまでライチュー V のみなんで、まだまだね、こっから引きに期待したいと思います。ただね、ちょっと前回のね、動画、ちょっと僕の知識が浅はかだったっていうところもあるんですけれども、今までね、経験則上 HR が出た場合には、まあ、SR は必ず出ていて、まあ、HR 出るイコール2枚箱だったわけですよね、経験値的には。ただね、HR も SR 以上だよってことで、SR、なしの箱ではないと HR が出たですよね。なので、まあ、それはね、ちょっともうそういった箱もあるようなんですけれども、ちょっと僕の知識不足でございました。フライゴン V のダブルレアですね。これなんか面白い動きができそうなカードですよね。はい、ヤジロン、ファイヤー、ガーメイル、エレブ、ナエトル、深まる、博士の研究、ツンベアというところで、未だにまだまだ引っ張ってくれますね。ただ後半になればなるほど、若干今度こそ本格的に SR なしの箱なんじゃないかという不安がね、募るわけでございます。なんかね、本当に SR なし箱がこれからスタンダードになるかもしれないんでね、ちょっとその辺、実際のところどうなんだろう。入ってないからって言って、どうたらっていうことではなさそうな、あ、やべ、パックに、
残ってたカードの中からドンカラスが出ましたね。はい、ドンカラス V ですね。ちょっとごめんなさい、なのでカードの順番が変わっているかもしれないんですけど許してください。こだわりベルトいいですね。レントラ、ブーバ、ハヤシガン、ポアルン、カモネギ、ベトベタ、コリンク、ネンドール、ツンベアというところですね。今のところダブレアが、3枚という感じですね。まだトリプルレアもありますし、SR 以上の枠もありますし、ということでね、まだまだ楽しく開封できますね。いいですよ。はい、行きましょう。深まる。あ、チラミいいですね。チラミなんかいっぱい入ってるな。3枚目だな。ダブルターボエネルギー。いいですね。コリンク、ノズパス、エンペルト、ゴルーグ、ピッパ、モーカザル、ナエトル、ミノマダム、ヒードランということで、ほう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 。あと何パックあるんだ？まだでもあるか。まだあるな。まだ全然出る可能性はありますね。封入率自体ももしかしたら若干変わっているかもしれないので、今までのね、常識通りにダブレア、トリプルレアももしかしたら出ないかもしれないんでね。その辺も、まあ、今回のお楽しみ要素にできればいいですね。はい、いいですね。シロナの覇気ですね。シロナの覇気はいいですね。おー、まさかのエルフーン V の SR でしたね。はい、エルフーン V の SR と。そして崩れたスタジアム、シザリガ、ナッシー、チリーン、ハイパーボール、ベトベトンと。ほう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 。なるほど。エルフーン V の、SR。ちょっと反応に困ってしまったと。ちょっとね、予想してない場所でしたね。いろいろなパターン想像してましたけれども、エルフーンの SR だけはちょっと僕想像してなかったかもしれないですね。まあいいんですけどね、全然。アチェレの気配りですね。黒馬のデッキがありますので、そこにね、エルフーン V とエルフーン V スターを入れたいと思ってますんで。はい、リザードン V スターですね。なるほど、なるほど。リザードン V スター2枚目ですね。ただリザードン V が出ないというところなんで、はい、マグマの滝壺と。はいはいはい、いいですよ。全然いいですね。残りが、6パックという感じですね。3パックずつ開けてますんで、3パックかける、これを同じことを10回繰り返して3パックかけて10で30パックというところでございます。よいしょ。まあね、ちょっとね、確保がね、まだまだ、この感じ見てるともっともっと開けたいんでね、足りないなって思っちゃうんで、やっぱもっともっと確保はしたいところですよね。ただ、まあ、V クラーの時ぐらいに、どこでも買えるっていう感じでもないので、ちょっとまたね、確保にも少し、気合い入れなきゃな、時間かかるかな、とは思っています。ということで、あと3パックですね。ここまでダブレアが3枚、トリプルレアが1枚、そして SR が1枚ですね。封入率的には、あとダブレアとトリプルレアが1枚ずつあるかなっていう気はするんですが、ただね、SR 確定でなくなったっていうその流れもあるんで、もしかするとね、封入率自体も少し変わってるかもしれないですね。行きましょう。チラチーノ、ヨマワル、ポッチャマ、エルフーン V ですね。はい、いいですね。エルフーン V、ダブルレアですね。そして、これで V スターのトリプルレアがもう一枚どっかから出てくるって感じかな。引いた？なんか。違う？これ V スターの光り方かな？いや、違うな。なんか引いてるな。ほい。浜田のバックアップの HR ですね。今度こそ、正真正銘2倍箱でございました。なるほど。お、いい、あ、いいよ。アルセウス V スターですね。これ、この箱いい。伊達直人さん、すごくない？ちょっと、相場感的には下がってると思いますが、動画編集の時には、右上に金額出しておこうかなと思いますけれども、浜田のバックアップの HR、そしてエルフン V の SR、そしてアルセウス、リザードンの V スター、そしてエルフーン、ドンカラス、フライゴン、ライチュウの V という感じの開封結果になりました。その他にもね、まあ、汎用的なノーマルだったりとかたくさん出ましたので、まあ、こちらもね、すごくありがたいなというふうに思っております。いや、これはね、並び的に幸福度高いですね。アルセウス V スターが1枚手に入ったのは良かったですね。
はい、ということで本日もご視聴いただきありがとうございました。今回はね、伊達直人さんから送っていただきましたスターバースを開封させていただきました。本当にいつもありがとうございます。もう感謝しかないです、本当に。なのでね、これからも皆さんと一緒にね楽しく開封していければと思いますので、ぜひとも、チャンネル登録そして高評価よろしく、手が出ないな、チャンネル登録そして高評価よろしくお願いいたします。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴いただきありがとうございました。それではバイバイ。